こしあん、こしあん、台風だって。どうする？お散歩行けないよねえ。今日お散歩行けないもんでさ、本当はお部屋でねちょっと遊ばせようかなって思ったけどさ、こしあん、今できないんだよ。ごめんね。なんでできないって？今壁紙をさ張り替えてんだよ。張り替えてるからなんかでかい装置があるんだよねこれ。あ、iPhone のタイマーが鳴ってしまった。これ壁紙を張り替えるなんか装置みたいで、ちょっとこしあん外出せないんですよね、危なくて。だからこしあんごめんね。今日はねお散歩行けないの。お散歩行けないし遊ばせることもできないのね。ごめんね、ごめんね。ね、明日お外連れてってあげるからね、台風行っちゃったら。ああ、よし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 、いいかいいかね。もしうんちょしたくなったらここのマットでするんだよ。わかったね。ねえこし。カメラにも慣れたねこしあんね。ねえ、かわいい顔しちゃって。こしあん、ちょっと iPhone が呼んでるからまた後でね。